こんにちは、外勘です。検証大好き外勘です。そしてコーヒー大好き外勘です。今回も検証に当たりましたので、それの報告をしようかなと思います。今回の当選品はこちら、銀河コーヒー超高級水出しコーヒー7種類飲み比べセットです。高級コーヒー飲み比べセット、よっしゃ銀河コーヒー様ありがとうございました。12月からですねコーヒーを始めたんですけど、こんなにですね早くですねスペシャルティーコーヒーの、飲む機会がですね訪れるとは思いませんでした。今回当選した銀河コーヒー7種類飲み比べセット、中身はまずですね水出しコーヒーで、ホピルワック、バレルエイジド、ゲイシャモカ、ケニアレッドマウンテン、ラ・アゾペア、マチュピチュ天空、トラジャ・セレベスになります。おまけでですね、コーヒー豆で、コピルワックとバレルエイジドと、ゲイシャモカのですね、コーヒー豆をそれぞれですね、24g ずついただきました。ありがとうございました。今回ですね、もうですけど、水出しコーヒーを入れて飲んでみようと思います。やっぱりですね、いきなり、エベレストっていうことで、コーヒーロックを行ってみようと思います。水出しコーヒー、あっさりめだと、6時間から8時間。濃いめだとですね、12時間が、推奨って書いてあるんですけど、普段ですね、飲めないコーヒーなので、ここはですね、やっぱり12時間で、行ってみようと思います。水出しコーヒー、水をですね入れる前に少しだけですね熱湯をかけます。水出しコーヒーが、できました。これでですね12時間入れて、様子を見ようと思います。12時間が経ちました。色的にですね文句のないって感じの、水出しコーヒーがですねできたんじゃないかなと思います。それではですね飲んでみようと思います。グラスに、注いでみました。どうですかね、自分がですね中引きで入れた時と比べてサラサラしてますね。多分引きがもうちょっと粗いんじゃないかなって思います。
浅いので6時間から8時間で、で濃厚なのが飲みたかったら10時間って、書いてありましたんで、僕の場合はですね8時間なんで、時間が、かかるところを見ると、うん、やっぱり粗挽きとかそういうので引いたのかなと思います。それではですねいただこうと思います。コピルワック、それではいただきます。まずはですねブラックで飲んで、その後にですねシロップを入れて、で最後にですね氷を入れて、飲んでみようと思います。まずはブラックで、続けてシロップを入れて、最後に氷を入れて、いただこうと思います。あっさりめの、珍しいコーヒーって感じですかね。苦味はあるんですけど、こう飲み応えがですねサラサラとしていて、ブラックで飲んでも美味しくて、シロップを入れてもですね美味しくて、氷を入れてもですね氷を入れてもですね水が薄まるってこともなくて、きちんとですね美味しくて美味しかったです。12時間つけて、それでもですね濃厚じゃなくて、僕の中ではまだちょっとサラサラしてるって感じなので、次からはですね14時間とかもうちょっとですねつけようかなと思います。今回ですねコピルワック豆もいただいているので、ホットでですね飲んでみてどんな感じなのか楽しみだなと思います。銀河コーヒー様
今回はありがとうございました。せっかくですね飲み比べセットいただいたのでまだまだですね続けようと思います。今回の動画は以上です。ご視聴ありがとうございました。